こんにちは。田辺聖子の小倉百人一首196回目は99番後鳥羽院の歌の2回目をお送りします。人も推し人も恨めし味気なく、世を思うゆえに物思う身は。人も推し人も恨めし味気なく、世を思うゆえに物思う身は。後鳥羽院のお歌は美しく、おおらかで、こせこせしていず、さすがに王者の風格がある。私の好きなお作を抜いてみる。ほのぼのと、春こそ空に木にけらし、天のかぐやま霞たなびく。ほのぼのと春こそ空に木にけらし、天のかぐやま霞たなびく。見渡せば山本霞む水瀬川、夕べは秋と何思いけん。見渡せば山本霞む水瀬川、夕べは秋と何思いけん。三好野の高根の桜散りにけり、嵐も白き春のあけぼの。三好野の高根の桜散りにけり、嵐も白き春のあけぼの。寂しさは三山の秋の朝曇り、霧にしおるる牧の下梅雨。寂しさは三山の秋の朝曇り、霧にしおるる牧の下梅雨。やがて院の情熱は歌から政治へ向かう。天皇新政を夢見て、後鳥羽院は倒幕の志を抱かれるようになる。奥山の驚が下も踏み分けて、道ある夜ぞと人に知らせん。奥山の驚が下も踏み分けて、道ある夜ぞと人に知らせん。承久の乱の時、院は42歳であった。あえなく敗退して沖に流される。院はこの変数の小島に18年、この地で奉じられた。延納元年1239年、御年60歳。その間、新古今集の手入れやら、都からの更新に応えて、はるばる手紙による歌合わせをしたり、後鳥羽院極伝という歌の評論をものされたりした。人心、移り果てぬる花の色に、昔ながらの山の名も牛。人心、移り果てぬる花の色に、昔ながらの山の名も牛。我こそは、新島森を沖の海の、荒き波風、心して吹け。我こそは、新島森よ、沖の海の、荒き波風、心して吹け。定家は、後堀川天皇の承永元年、1232年、勅命を受けて、新勅撰和歌集を撰新することになった。これは、彼一人が撰者となるもので、歌人としては大きい名誉である。
定家はそこへ優れた歌読みとして後鳥羽院のお作をぜひ入れたいと思った。しかし院はなお沖にあり、幕府は院のご帰郷を許さぬ厳しい態度を取り続けている。政治的思惑が絡んで、定家は院やその関係者の策を直線州に入れることができなかった。その代わりに彼は百人一首に後鳥羽院と順徳院のお策を入れたと、そう見る人が多い。そして定家は院の悲劇的な後半生を見たとき、院の十回のお歌を院の人生の象徴のように思って取ったのかもしれない。33歳の院はこの時、若き日の歌への熱中も冷め、人生と人間を内省していられる。この歌の物憂い暗さ、それでいてちょっと一抹洒落た味の漂う気分、なんだか陰気なシャンソンでも聞くようである。丸谷彩一氏は後鳥羽院千曲書房館にこの歌は源氏物語の下味がついていることを示唆していられる。それゆえ定家は恋の歌という看板を掲げて政治的師団をそらしたのかもしれないという見解を述べられている。これで99番後鳥羽院の歌は終了です。ありがとうございました。